です。今回の配信は、皆さんがいつも楽しみにしている1ヶ月に1回やっているプレゼント企画で、やっている課金行動1万円いつもやっているね、まあ1万円分の課金行動をね、まあ中継1名様にランダムで、渡しているんですが、まあこれをね、まあ、いつもプレゼント企画、中継1名様で、誰かに、ランダムで、まあ、渡しているっていうね、まあ、これがねもう1年も経ってるんですね。もう気づけば、まあこれね、まあもう4月だしそろそろプレゼントを買えるかと思って、いやー1年ですよ、もう1年経ったんでもうそろそろ買えるかと思ったので、まあ何に、まあ例えば何に買えるのかなってまあ聞かれたんで、今は何のゲーム流行ってるのかなと調べたら、やっぱスイッチ、任天堂スイッチですよね。だとしたら、任天堂スイッチのゲームソフトだったりとかで、まああまりねちょっと輝いてないけど、3DS のソフトだったりとかね、そういうのもプレゼントしていきたいと思います。はい、例えばね、まあ任天堂スイッチのマリオカート8もね、まあ、やっていきたいと思います。はい、まあいろいろとね、自分の好みのやつだったりとか、まあ自分のなんかこうね、いらなくなったっていうのはちょっと失礼だけど、こうねちょっと使わなくなったのをプレゼント企画で使って、皆さん欲しいですかっていうのをやっていきたいと思います。欲しいですかってか、プレゼント企画で出していきたいと思います。はい、まあいろいろとまあ喋っていきましたけど、まあ今度から、課金行動ではなく、まあ、はい、課金行動じゃなく、ゲームソフトになって、ゲームソフトにやっていこうということで、そんな感じでございます。はい、まあ、その方がね皆さんが多分いいんじゃないかなと思って、なんでかっていうと、ゲームソフトだと、まあ、ずっと1年だったり2年ずっとね使っていけるし、課金コマットだともう入力したらもうすぐ一瞬でなくなっちゃうんで、うん、なのでまあ課金コードではなく、まあゲームソフト 3DS だったりとか、にスイッチね、スイッチのゲームソフトを、まあ打っていこうかなと思います。ということで、子供たちに僕の、このね愛をプレゼントしていきたいと思いますので、はい、来月お楽しみください。以上、トランスでした。 See you again. Bye.